はい、あの写真じゃなくて動画にしてます。先言ってください。いやいや今言ってるじゃないですか。ホリエモンの別府お湯かけフェスに来ておりまして、盛り上がってます。盛り上がって、いやもう本当すごいね。あの普通になんかあのかけ湯でかけるんかなと思ったら圧力かけて空に噴射してて、で食べ物屋さんがね一番ブース奥なんですけど、この一番元気があります。一番元気っていうかもう明らかに美味しそうなバイカーズカフェ、はい、あね、はい、うちの政治家女子の女の子、あの NHK から国民を守る党の女の子はね名前何やったかな、え福島みずきちゃんやろ、はい、ゆずきです。ゆずきちゃん、はい、ありがとうございます。これ撮ってあげる、俺が、はい、うん、はい、ぜひね、あのこの別府のフェスに来ていただいて、一番奥のバイカーズカフェに、あのさっきの松田のバイカーズカフェ、はい、別府ではあのバイカーズカフェね、別府では和楽です。いや、なかなかうまい。あざす。一番奥のブースにあります。ということで別府温泉お湯かけフェスより NHK をぶっ壊。目がおかしいの言うの忘れた。あ、まだ繋がってます。14時間車で来てちょっとコンタクトしすぎた関係で朝から目がちょっとあの結膜炎を起こしまして、お医者さんに行ってきました。一日眼帯しときゃほぼ治るでしょうと言われてまして、見苦しい姿を見せておりますがお許しください。 NHK よ、ぶっ壊。